ギガ連射。さあやっていくぞ。今日やっていくのはこちら、チェリーのスローライフ。どうでしょう、マイクの調子はいいかな。前回上げた方の動画ちょっとね、音がおかしかったね。わかる人にはわかる、音がちょっとおかしかったね。マイクをね、マイクっていうか、あのウェブカメラを新しくしたんですよ、実は。ウェブカメラ新しくした時に結構ね、ほらこうやって動いてもトラッキング外れないようにね、すごいあの広角のっていうか120度ぐらいの構造のカメラにして、でそのカメラにしたらカメラの方のマイクがあって、そのマイクのまま撮っちゃってましたね。だから音がなんかカスカスみたいになってます。今は元に戻しましたって言っても、まああんまり高いマイク使ってないからそんなに音は変わんないのかもしれないけど、じゃあまずはラ、ん、キ、ん、ん、これランキングないぞ、ほら、どんなもんだこれ。ランキングないってことはもうやりたい放題、やりたいようにやるしかないんかな、これ。チェリーのスローライフ、まずはあらすじから。ででん、あら？ででん、違う。ででん、ほろ？あらすじがなんか、これでか。笑ってるのか泣いてるのかさっぱりわからないが、何か無性に投げたくなっている脅威の無表情キャラ、チェリー。日頃の鬱憤を晴らすかのように、ものすごい勢いで遠くに投げちゃうぞ。マウスを押しっぱなしにし、後ろに5にって書いてある。後ろに引いて力を貯めて前に向かって動かしながらマウスを離すと遠くへ飛ばしちゃうぞ。チェリーの手前に落ちちゃったりすると膨れてしまうぞ。説明がなんか小学生が書いてる説明になってる。まあいいけどさ。ランキングないの不思議だな。今日はまだ、もう誰かやっててもおかしくないからやりましょう。はい。チェリーさん。オッケー、引きすぎて倒れるんだね。なるほどね。なんだこのゲーム。もやっと投げようとしてる。もやっと。はい。あれ？なんでランキング表示されないんだこれ。もう自分でゴールラインを自分でゴールラインを設定して自分でやれっちゅう、そういうことになりますが。引いて、ん？どうしたらいいんだ？左を、画面内でマウスの左ボタンを押したまま、画面の右側に動かそう。メーターが動いたら画面の左端にマウスを持っていき、マウスの左ボタンを離そう。こうして、で、こう。こういうこと？何これ。いや、すごい力だよ、それは。なるほどね。引きすぎると倒れちゃうから、ここのメーターのギリギリのところで持って、すぐ前に持ってきて、やるみたいな感じか。これ何なの？時々現れてる、こう、つ。時々現れてるの、こけしみたいなやつ、なんだろう。こけしなの？はたまた天。ああ。これはシュールすぎないか。ランキングも出ないし。あまりにシュールではないか。全然シュール委員会が。で、まだまだって出てるってことは、もっと上を目指せってことでしょ。これ何投げるつもりなんだ、こいつは。しかもこいつグレープだろ。なんならちょっとこれ、角度もあったりする。ちょっと角度検証します。下に引いて、上に。角度関係ないね。そして結構飛んでる。何メートル飛べばいいんだ？やめどころがわからん。こいつはなんだっけ名前忘れた。なんだっけかな。忘れたな。シュールすぎる。このゲームはシュールすぎる。倒れちゃうんだよ。これが気になる。これ。このこけしみたいなやつ。
これ、なんなの、なんなのこれ、こけしなの、こけしで合ってる。あ、こうしてこう、こうしてこう、こうしてこう、うん、まだまだじゃない評価が欲しい。なかなかシュールすぎる、あまりにシュールすぎる。ああああまりにシュールすぎる。ボーリングね、ボーリングの球、これもダメだな。ボーリングの球ねって言って、ボーリングの話をちょっと一瞬しようかなと思って、うん、そんな余裕。ティッシュは飛ばんやろ。これティッシュか？ティッシュやと思うけど。ティッシュやと思うけど。ティッシュって書いてある。100メートルぐらい飛ぶんかな？うまくいくと。飛ばん。ちょっといまいちこの、なんか、わかんない。どうすや、よく飛ぶのが。30だな。これなんか、何回やってもダメそうな気がする。うん、コツつかめてないよね。わかんないな。よくわかんないです。よくわかんないまま、多分終わる。こうするとだんだん伸びてきて、いいんじゃないか？最高記録。最高記録でもない。最高記録っぽかったな。別に、引くのは長い距離引かなくてもいいんだ、別に。じわじわ溜めてって、矢印伸ばしていって。いいよ。いいんじゃない？いい感じ。ここでやめとくか。ランキングとか表示されないもんね。いやでも、もう一投いこう。ちょっと分かってきたかもしれない。ギューンと伸ばして、矢印が最大伸びきったところで、ギューンと伸びきって最大伸びきったところ、俺は夜に何をやってるんだ、何をやってるんだ俺は、この時間帯に一体何を一体やってるんだという、哲学になっている、哲学が進行する、そういうクターのゲームですね、これはね。ただタイム、ただそのスコアアタックを全国の猛者と競うわけでもなく、ただひたすら、ただただひたすら黙々と、もう紙飛行機始めてきた。しかもこれチェリーじゃねえな、チェリーじゃねえ、こいつ誰だっけ、こいつがクターの彼女なの、忘れた、わかんねえ、クターのなんか登場人物のあの相関図みたいなの誰か出して、誰か作って、誰かない、もうないの、あるだろう、多分サイト上熊崎さんがすればあるような気がする。80、あ、なんかうまいことやれば100超えそうな気がするけど、100は、まあ、今度はボンバー、爆弾ですね。いいぞ、あんま飛んでない。なんか飛び方もなんかいろいろだな。また爆弾投げようとしてる。あ、早すぎる。その早すぎるっていうか、倒しすぎた。こっちの矢印早すぎた。気持ちが焦った。これ将棋。な、もういろいろ投げるね。あなたいろいろ投げるね。これはいいと思う。最後記録。王将で。ベストスコアですね。100超えれるかっていうと、多分100は本当にいいスコアだと思うので、多分一番ベストのタイミングで話してピッて言った時だと思うんで、それをやろうとするともう1時間コースになるんで、ここら辺でやめとこうと思います。興味のある人はやってみてください。ただ虚無感を味わうかもしれないですね、これはね。ランキングないんでね。まあアザラシの出したスコアを超えてください。92、100超えたらね、もうすごいと思う。100超えたらもう100超えましたよってコメントしてください。そしたら俺がおすごいっすねって言ってコメントするから。
100超えたスコア出した人はコメントしてください。じゃあ、そんなところで。今日はここまでにしましょう。チェリーのスローライフ。さあ、今気づいた。スローライフがスローって、ゆっくりのスローじゃなくて、投げるの方のスローライフだったんだ。今気づいた。おー、なるほどね。親父ギャグかよ。ほな、また。